ね、アムダッシュね、うん、ゾディアック初期の頃って林くんなんか関わってるの？ね、うん、新生のゾディアックは俺関わってないんだけど、うんうんうん、ゾディアックウェポンって、うん、あの旧 FF14 から引き継いだリソースなのね。そうだね、はい、うん、で旧 FF14 で作ったゾディアックを作ったのは、うん、私でございます。実はそうなんだ。そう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 、なんか、うん、まあ旧 FF14、 まあうちは根性版って呼んでるけど、呼んでるやつ、うん、あの根性版の、うん、になった時というか吉田大成になった時に、うん、FF11 で人気があった、うん、まあ、AF とか、はいはいはい、それからレリックとかは、うん、あの14でも、まあ、入れてきましょうみたいな感じの流れがあった、うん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 、で、まず F、まあ、有名な話だけど馬取りって言葉がチョコボに戻ったりとか、クラスっていうものの上にジョブができたりとかしたんだけど、その中の最後にやったのが、うん、旧 FF、 あ、旧じゃない、 FF11 であったいわゆるレリックウェポンみたいな、すごい手間がかかって、うん、持ってる人がみんな、うん、そんなたくさんいなくて、はい、貴重な武器みたいなのを、うん、まあ、作りましょうみたいな企画があって、でその時に、まあ、その当時あった旧 FF14 のコンテンツをいろいろ巡って武器を作るみたいなのを、俺が企画して、うん、でその時に生まれたのが、今のゲロルト、はい、武器を作ってる職人の役割としてゲロルトと、それから、まあ、ロウェナ、まあ、ロウェナはそのちょっと前からいたんだけど、はいはいはい、でこの2人を行ったり来たりして武器がだんだん出来上がっていくみたいな、でそれから、今でいう極討滅戦、うん、イフリートっていうのはもともといたんだけども、うん、まあ、最後に、もっと難しいバトルを1個入れましょうみたいな感じでできたのが極意フリートで、うん、そっから万神戦に神戦になった時も極とかが作るようになったんだけど、うん、みたいな感じなので、そうゲロルトは作ったのは私です。で、なるほどね、そうそう、ですごい性格の悪いやつを作ろうと思ったから、うん、飲んだくれで借金まみれでじゃゲロのような性格なんでゲロルトってつけましたって、そんな名前、そうそうそう、名前狙いそうなんですか。そうそうそう、で当時あの14のスタッフになったばっかりの頃の小田さんが名前をつけた、それって。ま、今の話聞いたじゃあ、まあまあなんかあれじゃない、うん、お思い入れのある方、思い入れあるよ、すごいある、じゃん、うん、俺 FF14 のスタッフになってから結構経つけど、うん、俺がやったことの中で、一番価値があることは俺アルテミスの弓を作ったことだと思う。そうなんだ、そう、ちょ、もうちょっと詳しく聞かせてよ。なんか、うん、クラスの上にジョブができるってなった時に、うん、弓術師というクラスが吟遊詩人になりますって話になったんだけど、はいはい、弓術師って、まあ、当時の QFF14 ではどっちかっていうと、うん、まあ、レンジャーとか狩人みたいなイメージのジョブだったり、そうね、でそこと吟遊詩人っていうのが、うん、自分の中でこううまく結びつかなくて、はあはあはあ、だからそのレリックを作る時に、うん、なんか楽器っぽい武器を持つってことにしたら、そういう弓を使う人が楽器使うなんていう音楽の人になるって結構しっくりこないと思って、でデザイナーさんに、まあ、そういう感じでなんか縦ごとっぽい感じで変形する弓を作ってほしいんですって、まあ、当時吉田明彦さんに相談したら、明彦さんに言ったの、あれ、そうそうそう、あ、まあ、あの形で作ってくれて、だから今だと別に、うん、なんていう、詩人が弓使ってるのとか当たり前になったでしょ、なった、そうそう、はい、だけど当時はちょっとなんかこううまく馴染んでほしいなと思って相武器を作ったっていうのが、なんかこの十何年か俺が一番自分で偉いなって思うのはそこかなと。間違いなく偉いし、うん、はい、完全に俺便乗だけど、うんうん、今俺もやしのもでよかったと思って。